こんにちは、ミオガレージです。自らの手でやると決めたからには弱音は吐きたくない。体力、気力、時の運、おっさん割引ありで目減り感は否めないけど、今持てる総力をつぎ込んで臨んだタイヤとの戦いの記録です。
きっとこの苦労は経験値をどんと上げてくれるはず。好きなことだから前向きに進む。次回の動画は試行錯誤の末作戦大成功、やったね、タイヤに空気が入ったよです。最後までご視聴いただき
ありがとうございました。